こんにちは。阪急道場弓矢さんです。今日はこちら、大型の冷風扇を購入してみて使ってみたので、そのレビューをしたいと思います。こちらは機械屋というメーカーの商品になります。こちらは水を入れて使用するタイプの冷風扇で、水のタンクの容量は35リットルになります。推奨使用範囲は約30平方メートル、つまり9坪程度となります。これは冷房機器ではなく、主に屋外や倉庫などで利用する冷風扇になります。買った理由としては、以前アクティビティ施設へ行った際にこの冷風扇が設置してあり、非常に冷たくて気持ちいい風が吹いていたので、いろいろ調べた結果、今回私はこの機械屋という冷風扇を購入しました。早速ホースを使って水を入れてみると、最初は通常の風が吹くのですが、次第に冷たい風に変わっていきます。背面と側面から空気を取り込み、水分を含んだフィルターを通して外気よりも3度から5度低い風が送り出されるという仕組みになっています。冷風扇の前に立つと本当に涼しい風がふわーっとくるので、体感温度が一気に下がるんですよ。これにはびっくりです。当店では団体のお客様が来られる際に店舗の扉をすべて取り外しますので、この冷風扇を設置することで少しでも快適に体験いただければなという思いで今回購入してみました。今後の活躍が楽しみです。本体の重量は 14.3 キロでキャスターがついているため、このように移動は簡単です。こんな感じでね、片手でも移動できます。使用時の音についてですが、思ったよりも音は気にならなかったです。風量は3段階、弱、中、強となっているのですが、強にした時でもそこまで騒音は気にならなかったです。ただしサイズが大きいので収納場所にはちょっと工夫が必要ですね。特に倉庫やテントなどでの使用を推奨しておりました。暑さがこもりがちな場所にはこの冷風扇が役立つこと間違いなしだと思います。ということで今日は機械屋の冷風扇についてのご紹介でした。ぜひ参考にしてください。